こんにちは、素人歴史研究家ルファです。女子の N です。ネーボです。今回は非常に興味深いテーマについて動画にしたいと思います。そのテーマは世界各地の洪水伝承です。洪水伝説ですか？洪水伝説といったら旧約聖書のノアの箱舟のことでしょうか？ノアの箱舟伝承？聞いたことありますよ。ノアさんが大雨が降る前に全ての動物を乗せて船を作ったっていうお話ですよね。実はノアさんはただの動物好きで船を作って動物たちとクルージング旅行を楽しんでいたんです。それが偶然大雨に遭遇してみんながノアさんは天災を予知してたんだって勘違いされちゃったっていうオチなんですよね。まさか動物好きが伝説の主人公になるなんてなかなかユニークなお話ですよね。違いますよね、ボ。ただ少し合ってるところが立ち悪いですね。ノアの箱舟の伝承というのは人類が神に対して悪しき行いを重ねたため神は洪水で地上のすべての生命を滅ぼすというようなお話なんです。しかし神は良い心を持つノアとその家族を救うために洪水を起こすことを事前に伝え箱舟の建造を命じるんです。ノアは神の指示に従い命令通り箱舟を建造しました。箱舟は非常に大きく多くの動物とノアの家族が収容できるように作られました。ノアは神様から指示された動物たちを一体ずつ集め箱舟に乗せて、そして洪水が始まると箱舟は浮かび上がり、40日間と40夜にわたる洪水の間、そして水が引かない150日間、ノアとその家族、そして動物たちは箱舟の中で過ごしました。やがて洪水は収まり、箱舟はアララト山、一部の説ではアルメニア山脈に座礁します。箱舟が座礁した後、ノアとその家族、そして動物たちは箱舟を出て地上に戻りました。それによって人類は再び繁栄することができたとされるという内容の伝承だったんですよ。だから動物好きで動物たちとクルージングって、そんな愉快な話じゃありません。なんだかちょっと怖いお話だったんですね。もっと楽しそうな話かと思ってました。そんなノアの箱舟伝承なのですが、世界中にはそれ以外にも洪水伝承が数多くあるって知ってました？他にも古代のクルージングのお話があるんですか？いや、クルージングではないでしょう。私も何個か心当たりはありますが、この話題はちょっと興味深いですね。有名な話もあれば結構マニアックな話も残ってるんですよ。今回はそんな世界の洪水伝承を紹介しつつ、なんでそんなに共通な話が残っているのかについて考えてみましょう。このチャンネルでは素人歴史研究家が歴史の謎や文化や伝承を動画にしているチャンネルです。素人なので史実をお伝えするというよりエンタメ感覚で見ていただけると嬉しいです。歴史に興味を持つきっかけになってくれればなと思います。またこの動画が面白かったらチャンネル登録、いいねボタン、通知ボタンお願いいたします。ブログやツイッターもありますので概要欄の方も見てみてください。コメントなどもいただけると嬉しいです。いつも皆様の反応に力をもらっています。それではまずはギリシャ神話の中にある洪水伝説のお話から解説していきますね。これは調べる価値ありそうですね。ギリシャ神話。ギリシャ神話における洪水伝説はデウカリオンとピラの物語として知られています。この物語はノアの箱舟の伝説と多くの類似点を持っています。物語は次のように進行します。ゼウスは人間の不道徳に怒り、すべての人間を洪水で滅ぼすことを決定しました。しかし、プロメテウスの息子であるデウカリオンは正義感が強く神を敬っていたため、父プロメテウスから洪水が来るという警告を受けていました。プロメテウスはデウカリオンに箱舟を作るように指示しました。デウカリオンはその指示に従い、妻のピュラと共に箱舟に乗り込みました。そして9日間の間、洪水によって地球全体が水浸しになりました。洪水が引いた後、デウカリオンとピラはパルナソス山に上陸しました。彼らは唯一生き残った人間となりました。その後、神託に従って母なる大地の骨を後ろに投げると、投げた石が人間に変わり、人類が再び増えていきました。このデウカリオンとピラの物語は、ギリシャ神話における大洪水と人類の再生の物語として広く知られています。眠くなってきちゃった。
ノアの箱舟の神話とウリ二つの神話なんですね。動物を連れて行くっていうお話はありませんでしたが、神様が人類に怒って大洪水を起こして、その情報を良い人間だけに教えるってそっくりです。本当にそうですね。ギリシャ神話も旧約聖書の神話も両方ヨーロッパ付近ですから、互いに影響し合って似た神話が残ったのでしょうか。ねえ、不思議ですよね。でもまだまだ世界の洪水伝説はありますよ。次はギルガメッシュ叙事詩に描かれた洪水伝承です。私ははっきりしたものが好きなんです。ギルガメッシュ叙事詩、古代メソポタミア。ノアの箱舟の物語とギルガメッシュ叙事詩は両方とも大洪水とその後の人類の再生を描いた物語で、多くの類似点を持っています。ギルガメッシュ叙事詩は古代メソポタミアの叙事詩であり、最も古い物語の一つとされています。この叙事詩は紀元前3000年に遡ると考えられており、現在のイラクにあたる地域で書かれた粘土板に刻まれていたテキストから読み取れるそうです。ギルガメッシュ叙事詩によれば、主人公のギルガメッシュは神々に選ばれた半神半人の英雄であり、ウルクの王でした。彼は不老不死を求めて数々の冒険を繰り広げます。洪水伝承はギルガメッシュがウルクの長老ウトナピシュティム、またはスラジに会うエピソードで語られます。ウトナピシュティムは神々の怒りによる大洪水から生き残った唯一の人間であり、不老不死の秘密を知っていました。ウトナピシュティムは神々が大洪水を引き起こす前に、神の命令で巨大な箱舟を建造し、自分の家族や動物たちを乗せて生き残りました。大洪水が訪れると彼らは箱舟に乗り込み、40日間と40夜の間洪水の荒波を耐えました。洪水が収まった後、ウトナピシュティムと彼の家族は箱舟から降り、新たな生命を築くことができました。ギルガメッシュは彼に不老不死の秘密を尋ねますが、ウトナピシュティムは不老不死は人間には与えられないと告げます。ギルガメッシュ叙事詩の洪水伝承はノアの箱舟伝承と類似していますが、一部の詳細や文脈には違いがあります。それにもかかわらず、両方の伝承は古代の洪水の物語や人間の存続と再生のテーマを共有しており、文化や宗教の間で共通の要素を持っているんです。はあ、眠くなってきちゃった。そのギルガメッシュ叙事詩っていうのは世界最古の物語なんですか？はい、そう言われてますね。ところで叙事詩って何ですか？叙事詩っていうのは物語の英雄の冒険を詩的に描いた長大な詩の形式のことなんですよ。時には音楽に合わせて叙事詩の物語を語る吟遊詩人という人がいて、各地を旅しながら歌ったりしていたみたいですね。人々が楽しみやすい形式でストーリーもあったので、歴史を伝えることができたんです。当時は今みたいに簡単に文字で残したりできなかったですからね。日本だと平家物語も作者不明で琵琶法師という人たちが琵琶という楽器を弾きながら様々な物語などを歌いつつ語っていくことで広まったんですよね。ギルガメッシュ叙事詩にそんな洪水伝説があったなんて驚きです。でもこれを見てください。古代メソポタミア文明の栄えた地域、旧約聖書の舞台と考えられる地域、ギリシャ神話の地域を見てみると、広範囲ではありますが割と近い場所に密集していませんか？これはどういうことなんでしょうか？そうなんですよね。古代といっても多少の人の交流はあったと考えると、同じ事件に巻き込まれた人々がそれぞれの場所に散っていった過程で、複数の場所にちょっと違った伝承が残ったというケースも考えられますし、はたまたよその伝承を時の権力者が自分の土地で起こったかのように書き換えたというようなケースも考えられますよね。そもそも本当に大洪水があったんですかね？でもこれだけ似たような伝承があるってことは、そういうことがあったと思うんですけど。実は世界に伝わる洪水伝承はこれだけではないんですよ。他にもまだあるんですか？あるんです。そしたら次回はもっと広く視野を持って世界の洪水伝承について解説しますね。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしこの動画が良かったら、いいねボタン、チャンネル登録、コメントよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。